はい、こんにちは。今日は水泡をイメージしたデザインチップ2本ご紹介していきます。まず1つ目、ベースジェルを塗った後にインクリキッドを塗っていきます。チップの4分の1ぐらいの面積に色が乗るようにのせていきます。インクリキッドは結構サラサラなので、大量にのせすぎないように量を調整してのせていきます。乾かないうちは何度でも修正可能なので、ポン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 叩きながら、濃淡をつけながら塗っていきます。乾くと結構濃いまま固まってしまったりするので、時間との勝負ですね。しっかり乾かします。次にカラージェルを塗っていきます。使用しているのがプリジェルの S の809番、こちらを全体に塗ったら、硬化せずにクリアジェルを垂らし込みます。インクリキッドが乗っている部分の上に、クリアジェルを垂らし込んでいきます。こんな感じで若干歪んだ丸になるように垂らし込んで、レベリングをしっかり待ってから硬化します。次にトップジェルを塗っていきます。もう端から端までしっかり塗っていくんですけれども、垂らし紙のほっこり感は残しておいて OK です。トップジェルをしっかり硬化したら、また垂らし込み、さっき垂らし込んだところの上にクリアジェルを最後に重ねておきます。こんな感じで水泡感のあるぷっくりした1本目完成です。次のデザインがこちらの材料のみを使って、とっても簡単なデザインになります。まず同じくベースジェルを塗った上にパーツジェルをのせて、天然石をのせていきます。こちらの色、形、大きさは何でも OK です。次に天然石の上にだけカラージェルを塗ります。このカラージェルは先ほども使用していたプリジェルの S の809番、シアー感のある黒ですね。少し濃淡つくように塗って硬化します。しっかり硬化したら、もう最後にトップジェルを塗って完成になります。こちらも天然石の凹凸感を残しつつ、天然石がポロッと取れないようにしっかりコーティングをしていきます。こちらで完成です。組み合わせるとこんな感じになります。今日使用した材料がこちらになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。